と皆さんご覧になったことあるでしょ、棒とかボールとかそういったものをね投げ合ってポーズを取るんですが、これからご覧いただくジャグリングは3本の棒を渡し合っていろんなポーズを決めてくれます。でもそれだけじゃないんです。実はあることがえっと途中で起こってしまいます。さあどんなことが起こるかたっぷりとお楽しみください。ジャグリングです。ズボン脱いだシャツは綺麗に畳んで並べるんです。
うわ、もう途中風で飛んでしまうのでどうなるかと心配だったんですけど、見事2つ上下脱いでまた着てくれました。まあ中にはね、普段の着替えさえまともにできない人もいらっしゃいますから、それに比べたらあの3本の棒が取って着ながらやるっていうのは本当に大変だと思います。さあ、それでは続いては、これを楽しみに待ってらっしゃる方もたくさんいらっしゃると思うんですが、